カダージュの一味。カダージュ、やつはお前も狙ってくるぞ。もう接触があったのではないか。俺は関係ない。必ず返してもらうからね。いや、お前も我々同様セフィロスと深く関わったもの。カダージュの目的がやがて来るその瞬間の準備だとしたら、我々ほど邪魔な存在はないだろう。準備？セフィロス復活。話は終わりか。では本題に入る。カダージュたちに対抗するにはお前の力が必要なのだ。手を組まないか、元ソルジャークラウド。自称の母さんって何のことだ。さあ、カダージュが何か言ったのか。ルーファンス、何を隠している。共に戦う同士に隠し事などしない。お前も聖魂の情報は欲しいはずだ。一緒に暮らす孤児たちのために。子供たちに笑顔を取り戻してやりたくはないか。我々の最終目的は世界の再建だ、クラウド。俺は頼む、クラウド。シンラカンパニーの再建だぞと。興味ない。エノ、ここに住んでるの？そうみたいだね。何？あとは主任とイリーナの捜索だな。他の社員からの情報は？今のところは。元社員、思ってたより集まってきてるよな。俺感動したぜ。これならやり直せるぞって。償いは生き残った者の使命だ。あれからもう2年。まだ2年か。ありゃ悪夢だった。世界がなくなるところだったんだ。俺ら死んだのせいでよ。真面目な話、どんだけ償えばいいんだろうな。やっぱり主任がいてくれないとな。イリーナも生きててくれよ。大丈夫。トンさんも社長と同じ、一度死にかけた。悪運は強い。
だよな。見つけた。教会って？ああ、あそこのか。うん、待ってる。7番街の電話はすべて普通となっています。違うんです。誰？それクラウドの電話でしょ？わかりません。誰なの？わかりません。僕どうしたらいいのかわからないんです。君泣いてるの？大丈夫か？